おはろばんは、せつです。見てくれてありがとうございます。今回ですね、シャムロックの戦術、新武器追加されたので紹介していきます。おはようさんですね、バリアント名は。で、通常ですと M38、M38 ですね、こちらの武器になります。それのバリアントのおはようさん、このクローバーですね。すごくキラキラしていて、迷彩もいい感じですね。可愛くもあり、かっこよくもある感じの迷彩ですね。で、こちら、大マガジンを使用し、中程度のダメージを与える、クラス最速の M を誇る自動 SMG ですね。これすごいね、ADS に移行する速度がめちゃくちゃ速いんですよね。もうこの説明書いてある通り、サブマシンガンの中で一番速くて、一番遅い、グリスガンかな、やっぱ一番遅いのは。あれと比べるとかなりこっちの方が速くて、もうクイックドローつけてるぐらいこっちの方が速いんですよね。で、相談数は30発。拡張マージンをつけると45発になりますね。撃つとこんな感じです。冷凍もなかなか速くて、で、結構ね、反動、リコイル的には、なんか PPSH とか、まあ、そのあたりに似てるような感じですね。結構扱いやすいんじゃないかな、これは。では覗き込んでみます。はい、こんな感じですね。覗き込むと、やっぱりリコイルはしやすそうな感じですね。近距離中距離は全然問題なく、リコイル制御はあんまり関係ないか。それは結構ね、威力は低めなんですけど、基本3発、違う、4発キルですね。基本4発キルで威力は低めなんですけど、まあまあ、この連射速度で近距離は戦っていくような感じになりますね。遠距離で撃った場合はこんな感じですね。やっぱすごく跳ね上がりますね。これ遠距離は難しいですが、タップ打ちしたりすると、まあ、結構倒すことができましたので、タップ打ちもいいかと思います。リコイル制御をすると、こんな感じですかね。今やった感じ、まあほんとシュパーギンと PPSH と似たような感じのリコイル制御ですね。で、このずっと ADS をしてる状態ですと、手ブレが結構発生しますね。で、このエイム、すごいね、ADS に移行速度がすごい速いですね、これ。遠距離なんですけど、基本は4発と先ほど言いましたが、遠距離になってくると5、6発必要になってきますので、やっぱ威力は低めなので、しっかり当てていかないと、こっちがやられちゃいますね。で、この標準のアイアンサイトですね。これは個人的になんですけど、見づらいなと感じましたね。このリアサイトのサイドの縦の棒ですね。これが遠くの敵とかを狙うときに、この横があるせいで、ちょっと索敵というかね、なんか見づらいという場面がいくつかありましたので、ちょっと個人的にはあんまり好きじゃないサイトですね。これレンズサイトとリフレックスサイトがありますが、レンズサイトつけると、つけても、この横のサイドは、取れないというかね、この真ん中にレンズサイトがつくだけですので、このサイドは残ってる状態ですので、あんまりおすすめしないかなと。リフレックスサイトの方が、もうあとはもう丸い、もうサイト、レンズサイトだけですので、それだけ、もうこのサイドの棒はね、消えますので、つけるならリフレックスサイトがおすすめかなとは個人的に思います。リロードするとこんな感じです。弾が残ってる状態だとこのぐらいの速さですね。リロキャンすると、このぐらいのタイミングですね。マガジンを入れた瞬間ですね。噛ませた瞬間にリルキャンすると弾装填されます。打ち切ると、はい、このぐらいね、ちょっと遅くなりますね。最初にチャンバーかな、ボルト引くんですね。で、その、そこの部分ありますが、リルキャンするとこれすごく早いんですね。まず、ボルト引いて、マガジンを抜いた、もう抜いた瞬間ですね。抜いた瞬間にもうリルキャンすると弾装填されます。だからもう途中でリロードした時と弾切れになった時のリロード速度あんまり変わらないんですよね。リロキャンすると。
もうこれは玉切れになった時はもう特に分かりやすいと思うんですけど、マガジン抜いた瞬間リロキャンすればもう弾入りますので、ぜひこれはリロキャンしていった方がいいですね。こんな感じですね。ハッスルだとこんな感じです、はい、うん、さっきよりもちょっと速くなったかなって印象ですね。打ち切ると、あ、これやっぱ早いですね。弾切れになった時のリロード動作がすごく早い気がしますね。レート早いですが威力が低いのでラピッドファイアで補うのもありですね。それでは実際に使っていきましょう。はい、今回はですね、リフレックスサイトとラビットファイアをつけてきました。で、このアイアンサイトの方のカスタムをね、作ってきましたので、グリップとラビットファイアですね。これで頑張っていきます。最初はリフレックスサイトで行くぞ。で、チャームもつけてきております。ちょっと待って、ね。まずどこか来る。右、じゃ左から来るかな。くらえ今投げナイフ持ってきてるんだけどね。ダサ。来るんじゃないか。当たらない。来ない。危ねえ。腰ダメもね、結構強い武器だから、ちょちょちょ、引っかかってる。後ろかな？後ろっぽいね。後ろっぽかったわ。あれ？この辺りにいるんじゃないかと思うんだが。リスポンでこっちに来ないぞ。来ないね。来るか。切る、切るってなんだ切るって焦りすぎて切るっつったって。まあいいや。オッケー、バカ野郎。オッケー、やったぞ。偵察機出してリロードして、後ろからリスポンしてるね。こっち入ってくるかな。そっか来て、あ、前か来るな。あれだM がダメだよー。 M がブレブレー。おっと、まあそうなるわな、体力減ってるから。一発でも当たっちゃうと、てかもうこの偵察機出てる間に誰が一人ぐらい倒してるんだけど、ああもう終わっちゃったじゃん。ひどいなこれは。おお、いないぞ。ああ、はは、厳しいな。でもこの連射力なんですけどね、近距離意外と勝てないんですよね。上にいるな。行くぞ。オッケー。カモン。誰も来ないね。寂しいな。タップ打ちできるはずなんだけどね。危ねえ。飛び降りる。やばい。いる。無理。ほっ。あ、ちょ、ちょ、危ない。あー、もうなんでそんなとこにいるんだ。当たってくれ。当たらないか。でも、クイックドローなんてものつけてないんですけどね、この ADS 移行速度速いんですよ、このぐらい。ぶっ壊れ武器ですよ、この辺りは。だからほんと近距離に特化した武器なんだろうけど、ラッキー。うわ、もう一人いる。くっそ。あ、ずっと後ろからついてきてたのか、あの解放。待っても、何個仕掛けてるんだ。あー、ダメか。前から来る人倒しをしたかったんだが。中だな。無理だね、それは。あ、マジか、しょがんだのに。くっそ。てかもう前に仕掛けすぎだろ。あ、誰かいたぞ、今。俺の死体か。上空に敵の偵察機。ああ、痛い痛い。あ、痛い。あ、無理だな。しゃがめばよかったな。偵察機呼べないんだけど。一回呼んだけど、それ以降呼べないんじゃないかも。オッケー、タップ打ち。ほら、今ので多分5、6発使ったもんね。無理だって、そういうの。ああ、マジか。一発当てて、そうですね、威力の高いエンフィールドを一発当てても倒せなかったから、あれで瀕死状態になったのかなっていう感じですね。イエイ、これは嬉しい。なんかちゃんと狙った方が当たるな。当たるようになってきたぞ、投げナイフ。後ろだな。おっと、待て待て。
わあ、これ最悪。オッケー。じゃあそうだね、この武器に関しては本当空挺と相性がいい的な感じかな。なんかね、よし、偵察行ったぞ。サプリスターつけて前から来るかな。多分前から来るぞ。あぶね。よしよし、いいぞいいぞ。ちょっと待てよ、対偵察はまだ出さずに。やっぱり歩兵じゃねえ、なんだっけ、山岳だ、来てたね。オッケー、ちょっと待って、全然変えてなかったわ。集中してて。次アイアンサイト行きます。次死んだら、オッケー。お、いつの間にかブロンズ。ドワー。さてと、アイアンサイトですよ。戦闘機まず出しましょうかね。この辺かな。そう、だからそう、空挺とかで走り回るような手段で、誰も外におらんやないかい。最悪や、これ。え、敵偵察行った？気のせいか。あ、ちょ、あ、間違えた。左だって、十字キー。あ、なになになに、なんか、一人でいろいろパニックやったな。そう、で、走り回って、なんだ、戦っていくような歩兵じゃねえわ。だから手段ですね。だと、この、立ち直るスピードとかも速いので、構えるスピードですね。とかも速いので、すごいね、相性がいいんですよ。うわ。近距離でも3発、3発、4発当てないと、倒せないから。ほんと、そのあたり厳しいですね。でもその代わり、クローズヘアは、あー、そんなところにいたのか。ちっちゃめだから、まあ強いっちゃ強いけどな、腰ダメ。おそらくそ、ほら、あるもん。まあ学習しない俺もアホだけどね。そっちか、あ、危ない。あ、怖いな。この体力で行くのは辛いんじゃないか。うわ、うわ、無理だね。あの距離は本当、5、6発必要ですもんね。来るぞ、敵の砲撃だ、身を隠せ。で、今30発で、今のところ、弾が足りずに倒せないってことはなかったけど、運がよく。危ねえ。やっぱラピッドファイアついてて、連射速度上がってますので、その分ですね、弾がなくなるスピードが速いので、なんか拡張マガジンとかもおすすめですね。ラピッドファイアつけるなら、もう拡張マガジンをつけた方がいいかなと。あと、まあ、プライムとか、歩兵ですね。で、それでアタッチメント追加とかでグリップってのもありかなという感じですね。で、今は空挺だからそんなに足も速いからね、意識してないというか、意識はしてるか。なんだけど、こう距離減衰がえげつないほどこの武器ありますので、こう前進しながらね、ADS、前進しながら、距離を詰めながらね、少しでも、それで撃っていくっていう感じで、倒していった方がこんな感じでね、近距離中距離いけるんじゃないかなという感じですね。 OK、 はあ、よかった。で、そうですね、スコープとか歩兵との相性もいいかなという感じですね。その ADS しながらっていうところで、あ、これなんだ、どこだ、あ、ここか、やっぱ。もうエイムもクソもないもんな、ここ。腰やめでもご了承していってるからね。うん、まあ、こんな感じだけどね、近距離はこの銃結構厳しいです。さあ、サプライドロップタイムです。何が来るかな。お、AP! うん、もう重複はしたけど結構すごい引きですね。うん、まあ特に目ぼしいものはなかったかな。結構今回重複が多かった感じですね。おお、いいな、当たってるな、すごいな。はい、ということで今回はですね、 M38 おはようさんクローバー仕様ですね、使っていきましたがね。そうですね、もうずっと言ってますが、近距離はそんなに頼りにならないですね。連射力は高いといえど、やっぱシュパーギンとかが来るともうほぼ隠れ負けますので、だから、うん、遠距離もそんな強いというわけでもないので、結構立ち回りに気をつけないとすぐやられちゃう武器かなという感じですね。まあラピッドファイアつけなくてもね、近距離倒せるときは倒せます。だからもう使いこなすしかないです。はい、それではね、また次回は別の新武器来たらね、紹介していきますので、またよろしければぜひ見てください。それじゃあ、ファモ。